おはようございます。ご機嫌いかがですか？昨日は最高でしたよ、里見さんとね。まあ仲直りできたのかどうかわからないけど、まあ一応ね、お互いが謝罪し合えたっていうことは、大人の対応ができたっていうことは、まあ見ている人や子供たちには、なんだろうな、悪い影響ではなかったんじゃないですかね。本当に里見さんすいませんでした。でもね、なんだ、豚角煮、あとコマネチ、お前らとはまだ全然許してねえからな。バカのことはバカのままバカって言い続けるから。でもそのバカっていうのは悪い言葉ではないからね。うちの夫にも今日説明したんだけど、バカっていう言葉は悪い言葉だと思うなよっていうのね、仏教で考えろっていうの勉強すればわかるんだから。とにかく正論モンスター、パワーヴァンパイアっていうのがいるんだけど、世の中はね、論理と感情で複雑にできてるわけだからね。価値観っていうのは人それぞれなんだよ。だからね、幸せも不幸も人によって違います。一つの正論だけでは解決しません。多様性を知ることが大事だよ。わかった？多様性のこと言っていろいろグズグズ言う人もいるけどさ、しんちゃん、ダメだよ、多様性を否定したら。ユーデンプランニング、これね、オハイオ州大学でね、言われてる。もしこう言われたらこう言い返してやるってね、前もってね、プランニングしておくことなんですよ。だから俺はね、絶対にね、誰にも負けねえんだよ。最初からもう答えが決まってんだっつの。もう勉強してやる。でね、お前ね、コマネチ、豚角煮、お前やっぱ嫌われねえと思ってんの？嫌われたくないって思ってる？思ってるよね。好かれたくて生きてんだから。嫌われようとして、生きてる人はいないからね。ね。でもね、人間っていうのは嫌われることを恐れずに自分らしく生きることは大事なんだよ。ただ、自分らしく生きることで嫌われても構わないって思わないけど、人に嫌われるようなこと言って、嫌われるメリットってあるの？悪口って大したメリットにならないよ、あんたら悪いけど。ね、ハート革命否定したり、豚角に。待ってよ、お前。愚痴を言うよりもね、どう解決していいか考えんだよ。だから俺をちゃんとあげて、会話するんだよ、バカ。だからお前らみたいな正論モンスターってのはね、ジャスティスってね、人を裁くことばっかりやってね、一つの正論だけで解決しないことをね、ほんと知らねえから、バカ。だってんだよ、お前らは。価値観は人それぞれなの。複雑にできているわけ。世の中は論理と感情でできてんだ。わかったか、この正論モンスターのバーカ。いいか、スピリチュアルをお前バカにしたろ。いいか、スピリチュアルってのはもうこれからの人類のね、ステージレベルを上げてくれんだよ。お前らみたいにバカにわかんねえんだけど、世の中っていうのはわかんないことだらけなの。お前らが知ってることは世の中のたった 3%。 自然科学っていうことも宗教だってこと。どういうことかっていうと、今科学で証明されてないことはお前ら信じねえんだよ、バカだからな。でもな、それが現代の病だっての、現代病なんだよ。で、あとな、今の世の中の病気のほとんどの本来の原因っていうのは分かってねえんだよ。科学とかね、病医学っていうね、医学でね、まだ証明されてねえことがいっぱいあるんだよ。DNA だってまだね、ほんとわずかでしかないわけ、分かってんのはね。科学を絶対だと勘違いしてんだよ、おめえら。それはもう宗教だっての。自然科学は絶対だ。自然科学で証明されていないものだらけだっていうことを知らないで、科学で証明されていないことを信じられないってのね。絶対否定的になるなよ、お前らな。バカになるから。なんでも、疑問心を持って、向上心を持って、こと、科学的に考えて変でも可能性はあるっていうことを考えねえとバカになるからな、お前ら見たくな。いいか、豚角煮をコマネチ、ビジネスの基本っていうのはね、サービスを提供することなんだよ。で、そのサービスに付加価値を与えるっていうのがビジネスの基本なんだけど、じゃあ宗教で葬式とか儀式、これね、結婚式っていうのはその付加価値を与えたビジネスな、わかるか。お前ら勉強してねえか分かんねえんだよ。だから量子力学とか勉強していくと、今のスピリチュアルが絶対宗教とすることを、絶対宗教をなんだ信じるっていうことがいかに恐ろしいかっていうことが分かっていくわけ。今までの宗教ってのはもう古いんだよな。スピリチュアルこそ人類を次のステージに上げるの。スピリチュアルリズムってんだな。霊魂ってんだよ。俺ら霊魂でできてんだよ、バーカ。で、超越的になれるわけ。そうやって考えるとね、科学的に考えないからね、開放的になるの。今までの科学、ね、今まで宗教っていうのはね、閉鎖的なわけ。ね。で、なんだろうな、俺が言いたい愛嬌っていうのは拡大した概念だよ。ね、保守的な今までの宗教に対して開放的なわけ。終わる？閉鎖的なじゃないの。もう時代遅れじゃないのね。18世紀のスウェーデンボルグっていう科学者が言ってんだけど、まあね、
あの、とにかく、あの、宗教っていうのは、あの、心理学だし、哲学ですよ。で、あの、なんだろう、宗教っていうのは考えなくなっちゃうわけ、それを信じちゃうと。でも、愛嬌っていうのは永遠なわけ、永遠の未完成。ね、ずーっとずっと考え続けること。これが哲学だから。ずーっと精神を追い続けるわけ。自分の成長をずっと見守る魂のね。これが、グーグルで言うアルゴリズムってわけだよな。人間には体がくっついてて、その魂から電気な精神を張って体を動かしてると、これがグーグルの考え方ってわけだよ、最近のな。バカにわかんねえだろうしな、俺が頭しいからな。IQ が違うんだよ、おめえだったな。だから歴史の発展により、いつも新たな宗教が生まれてきたってわけ。ね、そうだろう、だってそうだろう。だから、今こそ愛嬌が必要になってんだよ。世界には宇宙宗教と新しいの。ニュートンの力学、重力を発見して自然科学があって、新しい宗教が来たんだけど、歴史は必ずね、科学の発展によって新たな宗教が生まれてきたわけよ。例えばね、人が死んだ時みんなで悲しい悲しいって集まって、あ、同じ、なんだろう。もともと人間っていうのは、狩られる側だったからね。アフリカの、東アフリカで生まれたんだけどね。で、捕食される側だったんだから、協力し合ってみんなでいろんな虫を採集したり、まあ自分より弱いものを買ってね、食べたり、いろんなことしながら、木の実食べたりしながらね、生きてたんだよ。で、それで今度、一人で二足歩行するようになったんだよ。そうしねえと、いろんなものね、集めらんねえから、採集するの集めて持って歩くのにね、二本足の方が楽だから。二本足になることによって、赤ちゃん生まれるのに骨盤ちっちゃくなったから、友達の協力を得ないと一人で産めねえんだよ。そんで、それで友達呼んで今度仲間意識ができるんだよ、そこでな。ちょっと、仲間が死んだ時に、こう、悲しくなったんだよ。ほんで、みんなで悲しいからってお花をあげたりすることしたわけな。自分が貝殻つけてる、自分の体につけてる貝殻、装飾してる貝殻を、自分の大事なものをやったりして涙を流して、それが葬式な。ところが、葬式に、このサービスに提供を、お金を、付加価値を与えたのが葬儀場な。こんなのいらねえんだよ、ほんと。わかったか、お前。バカだから葬儀場って言ってんで。だからな。で、農業の発明によって、今度は、有心論が発展してきたわけ。な、雨降れ、雨降れ、つってわかんねえだろ、お前、バカだから。で、ニュートンの発見により自然科学っていうのを、信じて、その科学で証明されねえっていうことは信じないわけだよ。で、今は現代ってのはもう相対性理論とか、量子力学っていうのが分かってきて、今度はスピリチュアルな世界に入ってきたってこと。テクノロジーによりね、なんだろうな、宗教が発展してきたわけだよ。だから人類の発展の、なんだろうな、発展には必ず新しい宗教が生まれるってこと。だからこそ、今、愛嬌が必要なんだよ。バーカ、お前らにわかんねえんだよ。だから、量子力学により、精神と物質っていうのはもう繋がってるってことは分かったわけ。わかる？だから、量子力学を勉強すれば、引き寄せの法則とか、俺が言ってることっていうのが、全くわかんない。で、じゃあ、ヨーロッパがなんでダメになったか、衰退しちゃったかっていうと、まあ、時代遅れのキリスト教をずっと信じてたからってこと。で、中国は俺、キリスト教じゃねえから、進んじゃってるわけよ。日本もキリスト教じゃねえからね。神道だから。神道っていうのは、仏教と違うんだね。仏教って素晴らしいけど、考えるのやめちゃってダメなんだよ。キリストさんも、ね、ブッダも、俺の真似しろっつってたんじゃねえぞ。考え方をちゃんと学んでくださいっつってだけ。キリストになれって言ってねえの。みんなキリストになったようなふりして、キリストの格好してよ。あ、いや、山本太郎さんの真似して、山本太郎の格好し、虎の色を飼う狐、虎の色を飼う狐いるな、そういえば。だいたいね、キリストの真似してよ、キリストの格好してよ、キリストさんになったようなことやってる人いるけど、バカだ、ほんな。聞いてんじゃねえよ、バカ、お前ら。宗教やってるやつは、バカなんだよ。あ、ごめんなさい。宗教信じていいです。その宗教を信じたまま、愛嬌やっていいですよ。他の宗教は排他的なんだよ。他の宗教やっちゃダメって言うけど、愛嬌は、その宗教やったまま、改心しないでいいです。その宗教やったまま、この宗教やってください。愛嬌学びたかったら、俺のとこ来い、こら豚角煮、コミュニチ、コミュニチ、コミュニチ、豚角煮、そうやって一緒にやってる、泣いてる、悔しがってる、豚